幕成の3対3に折り合いつきました。1コースには地元1号艇の村上亮となっていきます。そして隣は3人ずらりとフライングハンデ持ちというところになっていきますが、 F2 ハンデ2コース2号艇の水間、そして3コース3号艇の西野勇気、そしてここ2人目の F2 ハンデは4号艇の大久保慎一郎、角からのお越し。5コースは5号艇の木下翔太です。6コース6号艇の石塚久也。幕成の3対3の体型スタートしていきました。1号艇と5号艇がスタートを覗いていきました。5番内に寄せますが、4番に少し引っかかった格好でもまくっていきます。木下翔太、逃げは1号艇運んでいく村上亮です。残して1番の村上先行、追走5号艇の木下、その後は6番2番3番接戦、少し遅れて4番最後方です。スタートは前提正常でした。1周目2マーク、リードを3停進取りながら1号艇村上、その後5号艇の木下です。内に6番2番と攻め寄りましたが、5号艇の木下しっかりと2番手確保。3番手争いは3号艇の西野勇気が浮上して、体型は1号3の体型。2周目の第1ターンマークの旋回へと向かいます。トップで1号艇の村上、続いて5号艇の木下、3番手3号艇の西野と1マークを理解してバック側へと入っています。上位の体型は1番5番3番の順、3艇進弱で6号艇の石塚が4番手につけています。5番手は2号艇の水間、最後方が4号艇の大久保で、2周目第2ターンマークです。1号艇5号艇返しました。3番手の方も3号艇の西野守って、体型は1号3のままレースは最終周回へと移っている。第1レースの予選競争、陰線残していきました。1号艇の村上トップ構想です。そして5コースからスタートよく1マークはまくる展開を見せた木下翔太が2番手を構想、3番手に3号艇の西野勇気です。後ろ5、6艇進水が空きました。4番手6号艇の石塚、5番手は2号艇の水間、そして最後方4号艇の大久保慎一郎で最終ターンマークの旋回です。上位1号3の国3連単のオッズは 12.9 倍を示しています。第1レース予選は先頭1番村上ゴリ、2着5番木下、3着3番西野、続いて6番石塚ゴリ、2番水間、4番大久保ゴリです。